もう少しバルガス様のお役に立ちたかった。傷を癒すたまえ。世の中まだまだ知らないことだらけ。かの者の傷を癒すたまえ。
わしは死なぬ。勝ってエリザと我が子のもとへ戻らねばならぬのだ。遠流兵団のナンバー2、手ではないぞ。邪魔はさせん。なんの者の傷を癒したまえ。者の傷を癒したまえ。